後ろの方にご配慮お願いします。写真撮れましたら、そのまま道場の方までお願いします。後ろの方も見てますので、ご配慮お願いします。申し訳ありません。こちらは車掌です。前の列の方、後ろの列の方にご配慮お願いします。列目の方にご配慮お願いします。申し訳ありません。カメラの位置から少しだけ。写真撮れたら進んであげてください。ありがとうございます。こちらシャンシャンでございます。お写真の前が撮れた方、左手の運動車進んであげてください。後ろの方が動けなくなってしまいます。進んであげてください。お子様連れの列の方もお写真撮れましたらお願いします。左手順番にお進みください。奥の運動場、お母さんパンダのリリーです。写真撮れましたらお進みください。ご協力ありがとうございます。お待たせしました。こちらシャンシャンでございます。写真撮れましたら左手連れてあげてくださいね。お願いします。お待たせしてます。こちらシャンシャンのお部屋です。設営できましたら外の運動場。
を開けないようにしてお進みください。間隔を開けないようにしてお進みください。間隔を開けないようにしてお進みください。落としてくることはできません。戻ってくることはできません。お越しに取られましたら左側に進んでいただきますようお願いします。列が止まってしまっております。申し訳ございません。前のお客様、前に進んでいただきますようお願いいたします。先頭のお客様、進んでいただきますようお願いいたします。前の方に続いて左側にお進みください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 。フラッシュおやめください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 。青いのついてますよ。フラッシュおやめください。白い枠でお願いいたします。前のお客様に続いてフラッシュライトをおやめください。もう2つも来ておやめください。ご使用もご遠慮いただいてますのでよろしくお願いします。
あんまりついてなかった。日本は栄養がない。ここはまあ、来られないから出てくるまで。ああ、来た来た、また来たよ。こっちまで来ない。あの辺だけ待ってるな。あれ、めっちゃだよね。あそこにいます。上に乗ってる。上に乗ってる。動かないけど。ここにもいるんだ。お休みか。長時間立ち止まってのご観覧のご遠慮いただいてますのでお進みください。よろしくお願いします。
気をつけてお進みください。前の方に続いてお進みください。前の方に続いてお進みください。前の方に続いてお進みください。火を止めて